ゆっくり JKR チャンネル。ねえねえマリサ、私の生きているうちにやりたいこと100選ってあるじゃない？だからそれはいつも生きているようにお前が勝手に生きているだけであって私には知ったこっちゃなく関わりたくもないもので。私、谷へ行ってみたい。そうか、なら風属性魔法で奈落の底へ吹っ飛ばしてやるぞ。いやそうじゃなくて、いつもみたいにはぁとかお前ぶっ壊れたかとかここは何か返してくるところなんじゃないの？しかも奈落の底って何よ？私は谷って言ったはずだけど。せっかくすんなり願いを叶えてやろうと思ったのに面倒なやつだな。って実はウプ主がとうとうコロナにかかってしまい、1週間の自宅隔離になったんだが、この動画はその隔離中に編集しているためあまり頭が働かずさっさと本編に進もうとしたようだ。ぶったるんでるわね。まあ茶番放棄はゆっくり解説動画作成者にはあってはならない行為だよな。ということで、なんで谷に行きたいんだ？話戻るのね。久々に風の谷のナウシカを見て、谷ってよくよく考えたらあまり行ったことないよなって思ったのと、このクソ暑いさなかにメイベに乗って自由に谷を飛び回ったら気持ち良いんだろうなと思ったからなのよ。なるほどな。そういうことならウプ主がコロナになる前に行ってきたチョンヌン谷の動画があるぞ。なんか若干強引に結びつけてきている気もするけど今回は見逃してあげるわ。で、そのチョンヌン谷って何？空飛べるの？スラム街だ。ほへ今日はスラム街シリーズだったのね。それはそれで楽しめそうだから良いわね。じゃあコロスケくん、動画に進んで良いわよ。はい。では始めるよ。ほい。地下鉄の駅かしら。そうなんだ。今回のスラム街は地下鉄の駅から歩いてすぐ行けるところなんだ。この地下鉄はウリシンソル線といって、無人の自動運転の最新鋭地下鉄なんだ。駅のホームがなんだかとても短いわね。ご覧の通り電車が立ったの2両編成だからな。ほへなんだか可愛い感じね。本当に無人だね。運転席がないわ。最新鋭の電車に乗ってスラム街に行くってなんだか変な感じ。そりゃ別にこの電車の行き先はスラム街だけじゃないんだからそれは仕方ないだろう。到着ということで地下鉄の駅から歩いて向かうよ。ちなみにこの駅の名前は、プッカンサンボグクムン駅だよ。行き方は説明欄に載せておくので行きたいと思った方は確認してみてくれ。ほい。そしてチョンヌン谷について少しだけ説明。韓国のスラム街の代名詞にもなっているタルドンネの一つで、ソウル市の北の端っこに位置しているよ。ちょっと知っていると韓国通と言われるかもしれないぞコーナー。タルドンネ。日本語に訳すと月の町となる。韓国では現在タルドンネとは貧民街の代名詞となっているが、原因はその生い立ちにある。1950年代の朝鮮戦争時に焼き出された貧しい人たちや、1960年代のハンガンの奇跡と言われる高度成長期に地方からソウルに出てきた貧しい人たちが、地価の高いソウル中心部に住むことができず、ちょっと離れた人気のない山がちな土地を、不法占拠して住み始めたのが始まりだ。その後もそういった人々がどんどん増えていって、後からその地域に住み始めた人は、山の上へと行くしかなく、どんどん山の頂上に向かって家が増えていった。そしてそういった町のことを、月に手が届きそうな町、月の町、タルドンネと呼ぶようになった。今もタルドンネはたくさん残っているが、再開発の波に押されて高層マンション群になったり、逆にノスタルジーを感じるということで再開発はするものの昔ながらの雰囲気を残すことにされた場所もある。もちろん未だに貧民街、すなわちスラム街のままのところもあるが、微妙な再開発と廃墟が入り混ざってカオスとなっている場所が大半なのが現実だ。では諸君、また会おう。うるさいわねー。ウプ主のやつめ、タルドンネの説明役を私から奪っていきやがって。と言っている間にタルドンネ、チョンヌン谷の入り口と言ってよいだろう場所に着いたよ。駅から徒歩5分って感じかな。お手軽ね。それと谷は韓国語ではゴルなので、今後は現地読みでチョンヌンゴルということにするよ。固有名詞はなるべく現地読みってことね。そして早速出てきたのが、タルドンネにはお約束のたった一軒のマート、売店だな。ただここの場合、どうも営業していなさそうなのが先が思いやられる感じではある。確かに。
過去どこのスラム街でもライフラインと思われるたった一軒のマートは元気に営業していたわよね。そうなんだよな。必ず一軒というのも不思議な点ではあるがな。そして地名に谷とあるからには実際に谷があるんだろうと思って分かれ道は谷がありそうな方へ向かったよ。ドンと。谷、あったわね。川も流れている。そして谷の向こう側はお約束のように高級と言えるかは微妙だが近代的なマンション群。ここからは木々が邪魔でよく見えないけど、後でもっと見晴らしの良いところから再確認するよ。あいさあ。いつ崩れてもおかしくないわねこの壁。過去にコンクリートで補強してみた感じもあるがな。では谷を登っていこう。ひとまず登り切ったところで分かれ道。左は洗濯物が干してあるし人が住んでいる家が並んでいる感じかな？右は、一応道があるのかな？なんか若干不気味だけど。できれば安全策で左に行きたかったが、一瞬迷ってから右に行くことにしたよ。まあ動画の趣旨からしても当然よね。何ひよってるのかしら。クソ雑魚なめくじウプ主くん、まだ昼間なんだしビビってるんじゃないわよ。それが、夜もここに来ることが頭に浮かんでしまい無意識に引き返そうとしてしまったらしいぞ。アホね。お、分かれ道。まっすぐ方面は完全に長い間人が入った形跡はない感じね。だな。こっちの道は右側の柵は綺麗だし左側は工事中っぽく人が関わっている感じはあるな。柵の下の家は、これは廃墟で間違いなさそうね。おそらくな。こりゃまたなんだい？どうも塀の一部って感じなんだよな。おそらくここは本来塀がずっと並んでいて、それが崩れてしまい一部だけ取り残されているんだろう。ウプ主には今の塀でサーフィンの真似事でもして真っ逆さまに落ちていってみて欲しかったわね。ドアホーが、街灯も落ちているな。実際に崖崩れでもあったんじゃないかな。まあでも確かにこの辺夜は歩きたくないわね。お、街並みっぽいところに出たかな。右に行くか。左に行くか。右に行くことにしたよ。左は方角的に元に戻ってしまう気がするので。早速廃墟かしら。よっこらショット。ちょっと手が届ききらずうまく撮れてなかったな。別方向から確認してみよう。これはハイレベル廃墟の予感。塀もすごいことになっているな。うわ、これは永久廃墟って感じね。出たな霊夢の廃墟格付け。ほら、奥に見える崩れた感じが間違いなく永久廃墟であることを示しているわ。奥が見える前に永久と言い切ったのはさすがだな。まあ私ぐらいになるとね。ドヤ顔するようなことなのだろうか。ここも連続で廃墟かな。門が入れないようにされているし間違いないかな。
これは B 級かな。なかなかの廃墟だと思うが崩れてはいないからな。そしてお隣さん。A 級廃墟の予感。ちなみにこの部屋は屋外トイレだったと思われる。下まで映しきれなかったのが残念。まあ広さ的にも鏡があったことからもおそらくトイレだったんでしょうね。しかしでかい廃墟だな。これはさっきの屋外トイレのある廃墟の表側の方よね。やっぱり A 級廃墟で間違いなかったわ。ひどいことになっているな。壁画だ。タルドンネのイメージアップ作として最近はどこのタルドンネでもこういった壁画があるんだ。うわ、びっくりした。突然おばあさんが現れてビビったのね。突然人が現れたことと、今まで歩いてきた廃墟群を生活路に使っている人がいることにビビったようだ。確かにそうね。おそらく夜も使うんだろうし、過酷ね。ここは教会だな。この辺には生活感があるな。今度はまた随分シュールな感じのドアがあるわね。中はこんな感じ。廃墟ね。表側も確認しておきたいが、先にちょっと階段を登ってみるよ。畑と物置って感じだった。さすがに人が住んでいた建物ではないか。ではさっきの面白ドアの廃墟の表側へ。なんじゃこりゃ。門の前がゴミだらけ。こりゃひどいわね。では先に進もう。随分カラフルな壁画があるわね。また分かれ道だけど、なんかどれも行ってみたくなるわね。なんとなくこっち。出ました。これもお約束頭の高さの電線。普通に危険よね。そして頂上らしき場所に着いたよ。ぐるっと一回転。谷向こうのマンション群も見えたわね。ここもなかなかイケてるわね。うわぁ、こりゃ本日のメインイベントかな？いや、まだまだメインイベントは先だ。ここにある椅子ってなんだか普段誰か使ってそうな感じがしない？そうなんだよ。そんな感じだった。お邪魔しまーす。さすがに廃墟とはいえ勝手に入ったら不法侵入になりかねないからちょっとカメラ入れるだけだけどな。まあそうよね。それでも夜の場合は突然中から手を引っ張られたらどうしようという気持ちが少しあるんだけどな。わら。その絵、欲しいわね。やめてくれ。そしてそろそろ本日のメインイベントだよ。もう通り道が昼間でも何か出てきそうなんだけど。ここ。え？何これ？時計よね？時計だな。
バラかな？バラだな。何これ怖いんだけど。建物はもう崩れ去ってなくなっているな。S 級認定でございます。壁だけ残っているのね。そして驚くべきはこの奥の家には人が住んでいるようであること。なんと。さらに進んでいこう。こりゃひどい。廃墟なんだろうけどガラクタで家が見えないわね。そしてここは今の廃墟の屋外トイレだったと思われる建物。ここもゴミだらけで下まで見えないわね。ここは廃墟かどうか微妙ね。そしてだいぶ開けた場所に出てきたところ、なんだか派手な建物が目に入った。なんじゃこりゃ。寺と書いてあるな。そしてその寺の前にはなんとも可愛いバス停。バスで帰れると思ったんだけど、どうやら方角的に逆なので歩いて駅まで戻ることにした。で、舗装された普通の道路を歩いていたんだが、なんとそんな道沿いにも廃墟が現れた。ほへー。こっちの家の壁もなかなか来ているわね。これ、なんて書いてあるの？練炭のことだ。練炭買いたい人はこの電話番号へっていう看板だな。やっぱり練炭の需要あるのね。おっと、ここは宗教施設のようだ。撤収。そして最後に見つけたのがこの廃墟。廃墟というより焼失跡みたいだがな。立派な洋館って感じだけど、外国の大使の家とかかな。後で調べたところ、キム・ジェグというパク・チョンヒ大統領の暗殺事件を起こした人の家だったそうだ。火事で焼失してそのまま放置されているようだ。ちなみにキム・ジェグは元韓国陸軍中将で、日本名は金本元和と言ったらしい。こりゃまた随分大げさなものを見つけたものね。表側の門の前はこんな感じで当分人が入った形跡はない感じだな。そうね。ということでお送りしてきたチョンヌンゴル、霊夢よ、どうだった？とても興味深かったわ。でもマリサ、私夜のチョンヌンゴルがどうなっているか気になって今日眠れそうもないわ。そうだな、それは私も激しく同意だ。お前らふざけるな。どう見ても廃墟率が高くて夜は暗いだろうし、何かが出そうなところもあったし、そもそもどんな危険が潜んでいるかもわからないところに外国人が一人で、来ました。お、いいね。ではチョンヌンゴル夜の部始めようか。できる限り昼間と同じ順番で回っていき、昼間との違いなんかも見ていきたいと思うよ。後半ではかなりビビる場面もあるので楽しみにね。それは楽しみね。
ここは営業していなそうな地域唯一のマートね。そうだな、昼間と同様右に行くよ。夜だと谷の向こう側のマンション群がよく見えるわね。さらっと場面は飛んで、昼間ウプ主がひよって引き返そうとした場所だよ。夜また来ることが頭に浮かんでビビったのよね。確かにかなり怖いかもね、これ。でもなんか味もあるわね。伝統に照らし出された感じが。完全に真っ暗ね。肉眼だとそこそこ見えていて先に進む分には特に問題はなかったようだ。あ、ここ昼間は廃墟だと思ったのに電気ついてるんじゃない？だな、こりゃびっくりだ。今のところ少し上がって今は崩れて一部だけ残っている塀を見ているよ。これも肉眼だと見えているのよね。よく一人で行ったわこんな真っ暗なところ。まあ確かにな。では先に進もう。ここは最初に出てきた永久廃墟ね。こりゃまた不気味なところだこと。ちなみに昼間突然出てきたおばあさんは、この辺を普段歩いていることになるんだよな。ほへー。ゴミだらけ。なんかチョンヌンゴルはゴミだらけの場所が多い気がするわね。確かにそれは言えてるな。不法投棄のメッカになっているのかも。さすがに暗くて見えないか。お、出たな。これもお約束の赤い十字架。ちょっと知っていると韓国通と言われるかもしれないぞこーなー。韓国の宗教。韓国では欧米ほどではないが日本と比べると宗教は盛んだ。信徒数の分布をざっくり分けると、何らかの宗教を持っている人はおよそ 50% で残り 50% は無宗教。宗教を持っている人のうち 45% がキリスト教のプロテスタント、35% が仏教、20% がキリスト教のカトリックといった感じだ。また、これらの宗教とは別に儒教文化が社会全体に今もって根付いている。儒教は宗教ではなく文化や行動規範と考えられているため、例えばキリスト教徒にとっても大切なものとされている。なお、新興宗教も多数あり、そのほとんどがプロテスタントに分類されている。そのためプロテスタントの信徒数が一番多い結果となっているという可能性もある。新興宗教には色々ありもちろん真面目な信仰を貫いている宗派もあるものの、怪しげなものも多く明らかに金儲けの手段としていたりするので正直国民的にはよく思われていない。ちなみに日本でもよく話題になる世界平和統一家庭連合、旧名統一教会は韓国が発祥の地だが、韓国では過去色々問題があって現在ではかなり疎まれており、もはや日本の方が信徒数が多いのは興味深い現象だと思う。以上だ。では諸君、また会おう。うるさいわねー。ここは昼間に突然おばあさんが現れた壁画のある家のところだな。ここはさすがに単に真っ暗なだけじゃないかしら。畑と小屋の残骸があったところよね。だな。
そして場面は飛んで頂上らしきところへ、昼間と同じように一回転。ここはさすがに電気はついていないな。昼間見ても明らかに廃墟だったし。さっき電気がついていてびっくりしたケースもあるからやっぱり昼間だけじゃわからない場合もあるけどね。ここでぐいっと手を引っ張られてみてほしい。わら。そんなん即気絶伝がな、わら。なんだこの能天気な奴らは、わら。そして夜も本日のメインイベントに向かうよ。ドキドキ。まず奥の家は電気がついていて本当に人が住んでいること間違いなしだな。そして出ました、時計。街灯の位置の関係で自分の影が映らないようにはできなかったのが残念。それにしても不気味よね。位置的に建物の外壁のはずなんだけど、なんでこんなところに時計があるのかしら。だよな、外壁、しかも外側なんだけどな。そして次の廃墟。まあ案の定真っ暗で見えなかったが一応昼間との比較だ。ここは昼間見ていないような気がするわ。まだまだ見逃している場所があったようだ。ここは昼間来た時には廃墟かどうか判断つかなかったところね。あ、電気ついてた。撤収だ。この辺は人が住んでいる区域っぽいんだけど面白いものがあったのでご紹介。この小さな2つのドア。左側はおそらくオンドルという床暖房に火をくべる部屋への入り口。右側はトイレだ。南京錠を毎回開け閉めするのね。お隣さんのオンドル部屋入り口も小さいな。家の玄関もなんか不自然な高さにあるわね。そして昼間に見た場所をすべて回りきり、近道で帰ろうとしたところ、道に迷って昼間には見つけられなかった廃墟街に入り込んでしまったよ。アホね。しばらく廃墟街をご覧ください。
出た、ほぼ門だけ残っている状態。こういったのがチョンヌンゴルには多い気がする。下を見てみたら人が住んでいる家もあった。こっちはガチ廃墟かな。うわ、お隣さん人がお住まいね。これは廃墟でも焼け落ちた感じかな。あらら、小屋完全に焼け落ちているね。火事にあったんだな。そして廃墟街は続くよ。電灯が明るいから人が住んでいる家があると期待したんだけど。ありませんでした。お分かりいただけただろうか。通行人よね。マジでとうとう見てはいけないものを見てしまったかと思ったわよ。ああそうなんだ。ウプ主も今回ばかりは本気で背筋が凍ったようだ。女性が廃墟街を一人で歩いていたってことよね。廃墟街が通勤路ってことだな。ほへー。お、これはまた小さなドアね。お邪魔しまーす。さすがに開かないか。それはそうと話は戻るけど、さっきの女性の通勤ルートが気にならない？ここもルートの一部だしよく一人で歩けるわ。確かにそうだな。今回は尺の問題もあるので、次回別動画で検証してみよう。待て、外伝ってところね。ということでお送りしてきたチョンヌンゴルどうだった？面白かったわ。なんかチョンヌンゴルは廃墟率が高かった気がする。あと、最近韓国のスラム街のノスタルジーな雰囲気に心が洗われている自分がいるわ。ということで皆さん、最後までご覧いただきありがとうございました。今後も韓国に関する面白情報やお役立ち情報をどんどん配信していきますので、ぜひチャンネル登録、いいねをお願いいたします。Twitter のフォローもお願いね。それでは皆さん、See you!